はい、もうご覧だオールドジェネレーション。どうもご覧、チームのアラとヒゲミとポチマとモドリエスです。今回の企画は、コロナ TV 始まってすぐの時の動画で、僕が持ってきた中国のお菓子食べてみたって動画あったと思うんですよ。まだ青りんごさんがノリノリの時期でそう、あれ正直めちゃくちゃつまらなかったじゃないですか、はい、普通の素人の人が商品紹介するとああやってまあめちゃくちゃつまらない動画ができるってわけなんですよ、はい、ところが、まあ、コロナ TV もう YouTube やって何年ですか。あと1週間2週間で2年なんですよ。そうなんですよ。これ結構 YouTuber としては結構長歴というか、そうですね、普通 YouTuber で1年以上やるとかあんまりないんで、もうそれ以上いくとちゃんとした YouTuber ってなってるんですよ自称じゃなくてもうあれなんですよ、経歴が YouTuber を認めてなってるんですけど、ということでね、まあ、YouTuber 歴長い僕らとして、最初にやった時と比べてどれだけ YouTuber 力が高まっていくかと。今回このポチモさんが、独自のルートを使って、幻のお菓子を持ってきてくださったので、そちらを使って、やってみたいと思います。はい、なるほど。そしてそちらの商品が、なにこれ、ゾンビゾンビスナまあ見た感じなんかね、この世限定らしいですね。で、見た目なんですけど、どうやらポップコーンっぽくて青色してるんですけど、青色って食欲がなくなるようなんですけどただなんかびっくりすることに味が焼肉なんですよ。心臓マジでこれ着色料ゴリゴリっすね。体に悪いやつしかない。ハロウィン仕様のやつとかじゃないんですか。でさらに後ろを見ると食べ方アレンジっていうのがあって、基本あれなんですよね、食事系にトッピングする系のやつになってるんで、メイドインジャパンですか。中国じゃないですか。ドルトレシー出てきたのか、俺やつ。ミドニアです。ミドニアルートですね。これでまあ面白くなくてもまあちゃんとこの商品の良さを伝えられる、それも YouTuber 力なんで、はい、そこら辺の YouTuber 力をやって誰が一番 YouTuber 力があるか、 YouTuber のスペシャリストを決めていく。いいですか。久々になんかスペシャリスト感が、ないとやってみたいと思います。レッツパーティーらしいですよ。レッツパーティーらしいです。はいレッツコロナティレッツコロナティじゃあもうまだ開けてみたいと思います。はい、香りはどうですか。なんか嫌や。なんかカールみたいなチーズ、カールに混ざる匂いが。おお、でも焼肉の風味が少し。おお、めっちゃうまい棒で。ああ、うまい棒や。あ、かば焼きさん。あ、かば焼きさんの方がいいんじゃないですか。ちょっと待って、これは一人ずつやってその人の YouTuber 力やるもんで、俺たちは口出したらあかん。了解。そう、もう本当にこの人だけは。はい、ゾンビの人型です。こいつはね、今足が欠けてますよ。食われたんでしょうね。すごくゾンビ感があります。では食べていきたいと思います。ああ、ですね、まあ見た目はあんまり食欲湧かないんですけどちょっと待ってリアクション忘れてた。あられの味がします。あられの。はい、というわけでね、商品紹介、ゾンビスナック焼肉味 BBQ。 早速食べていきましょうと思うんですけど、よくよく見るとね、なんかわかりますかね、あの黄色っぽい汚いションベンやな。
ありがとうございました。おー、終わった。誰やってもこんな気がするんですけど、デミ味だって。ちょっとヒカキン風にやるわ。グランド TV、 どうも、永田です。今回紹介する商品はこちら、ゾンビスナック。はい、ということでね、ゾンビスナック食べてみたいと思います。レッツコランダー。はい、ということでね、はい、開けてみました。おー、すごい甘いな。じゃあこれ見てください。これなんと真っ青なんですよ。ユニエンコの透き通る青のような青さ。食欲が全然湧かないですね。そして出してみると消えちゃうキャンディーのあの形にちょっと似てますね。美容系 YouTuber の感じです。それでは食べてみたいと思います。ミカキニラズ美味しいですね。これは意外に味がパッとしないというか、焼肉って言ったら何とも言えない味ですけど、そうですね、なんかのトッピングにつけるぐらいだとちょうどいい、邪魔しずに食えるぐらいだと思います。ただうまい棒みたいに歯にひっつくところがあるので、うん、あんまですね。トゥデイズ長健ポイント、ズズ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 16! I'm コランダ、オールドジェネレーション、どうもコランダ TV の戻りゲスです。さて今日はなんと久々の商品紹介ということで、ちょっと気になる商品があったので持ってきました。その名もブーン、ゾンビスナック、焼肉味。僕焼肉あんま得意じゃないんですけどね。ここに食べ方アレンジでテンションマックスって書いてあるんですけど、こんな風に、まあ、トッピングして、まあ、食べるのが主流なんですけど、まあ今トッピングできるものがないのでそのままいただきたいと思います。ではまあ中開けてみると、まあ見えますかね、これ真っ青なんですよ。マジでなんかおもちゃみたいな、わかります？あ、ちょっと発泡スチロールをブルーのスプレーでなんか塗装したような見た目なんですけど、ゾンビって書いてあるんですけど、ゾンビ見えますかね、これ。なんかゾンビというよりはなんだろう、これマジで発泡スチロールにしか見えないですね。じゃあちょっと味の方確認していきたいと思います。ちょっとさっきも言いましたけど、焼肉ちょっと僕最近あんまり食べられなくて、食欲があんまないんですよ。これを機にちょっと食欲が回復して焼肉もちょっと好きになれたらなと思ってます。ではマジで味がしないんですけど、さっきまで僕はグリーンガム食ってたせいなんですかね。マジで味がしないです。でも食感はうまい棒みたいなあんな感じなんで、まあトッピングしたりっていうのがおすすめな感じなんで、まあ皆さんもぜひ買って、まあゾンビスナックなんでハロウィンの時とかにとてもパーティーとかで楽しめるんじゃないかなと思います。じゃあこんな感じで、じゃあバイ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 。はい、というわけで、やってみたんですけど、どうですかね、 YouTuber 力上がってますかね。落ちた。マジで落ちた。ブランクブランク。変わってないじゃないですか。でもやっぱりあれをね、最初のあの時よりは
まあ、分かってるというか、あとまあ分かるのは紹介商品、商品紹介、はい、そういう人らすげえって分かりますか。そうですね、そうですね、やっぱりあのその道のプロというか商品紹介をやっている人はやっぱりプロをやっているだけのスペシャリストということは、自分たちはまだジェネラリストというか、そうですね、まあね、もう全ての分野においてスペシャリストになりたいと思います。はい、はい、よしというところで終わりそうだったんですけど、そういえば誰が一番スペシャリストか決めるっていうのがあったんですよ。で、うん、もうこの中で自分以外で指を指して、その指さされた数が多い人がスペシャリストっていうことになるしましょうか。はい、じゃあせーので指さしましょうか、はい、せーのやったー、バイバイ